皆さんどうもピーマンドです。実況16回目の今回は読売ジャイアンツ3連戦プレイしていくよ。現在2カード連続のね勝ち越し中と横浜再び勢いを取り戻しました。なのでこの勢いのままに巨人を飲み込みスイープを狙いましょう。巨人1戦目からエース対決実現ですね。こちらの先発は番長三浦、そして相手先発は菅野智之というね。いやこの対決かなり見ものですよ。負けられない。まあ負けるつもりもないですけどね。で坂本が復帰してますね。これまでね対決の中で坂本がスタメンに出てなかったんですけど、ここに来ての復帰ですか。まあ坂本が入ることによって打線がかなり厚くなったと思うんでね。で4番が亀井というなんかいろいろと突っ込みどころ満載な打線の組み方してますけども、まあ怖いことには変わりがないのでね。1戦目からチームのチャンスピンチに注目していきたいと思います。落とせない1戦ですのでね、番長三浦で投げて、そして打線で打って勝つ、それをしていけたらいいね。菅野攻略といきましょうよ。まあ先に点をやってはならないよ、菅野ということを考えればね。先に点を取り、そしてその少ない点を番長三浦で守る。多くの得点は期待すんな。俺もしてない、みんなもすんなよ、誰もしてないよ、ね、やばいからね。2年連続沢村賞確定投手ですから、もうメジャー行けよっていう声で溢れてるんですけどね。ただいろいろとシステム的な問題もあって行けないわけ。行ってももう余裕で活躍するだろうね、間違いねえよ。さあそのメジャーリーガーを攻略といきましょう。おお、初回からチャンスでトゥットゴー。これは見ものですよ、菅野 VS トゥットゴー。ライバル関係ですよね。菅野もライバルと認め、トゥットゴーもまたライバルと認めている。このゲームでも実現だが、うわー、3球勝負できたな。調子悪いのめちゃくちゃ強気じゃないですか。これが一流なんだね。やっぱ精神的にも一流だわ。弱き者はやっぱ筒子を相手にビビり、なかなかストライク先行でいけないけどね。菅野は来るんだ。その結果トゥトゥ号も打てず、ロペスも打てずで、この初チャンス台無しじゃねえかよお前。やばいぞ。相手もね打線強力ということを考えれば、番長三浦がこの裏にピンチを作り、そしてこっちが失点あるかもね。十分にあるでしょうね。あーでも初回抑えてくれたね。でまたもやチャンスだよ。よっしゃ、ここで伊藤光だ。1、2塁間抜けていく。 OK、 このチャンスものにした。まずは1点先制。ほんでまだまだ取れるチャンスだと思うんで、まあ、手を休めることなくね。伊藤の右打ち、そしてバッター倉本。お、どうだどうだ。いやー吸い込まれた。レフト立岡なんかライトゲレーロってことですね。ゲレーロがレフトなら今落ちてた可能性もあるな。さあ番長三浦、自身のバットで打ちましょう。あーまあ最低限かな、バントみたいなもんだわ実質。ランナーは二塁三塁に進塁で桑原。1打席目は菅野からヒット打ってるよ。ここもと期待するのに、もういろいろと翻弄されてる。お前結果的に1点入っただけで内容は1点とは言えない内容ですけどね。まあ取ったのはこっちだ、守るのもこっち、頼むよ。うわーピンチきた。で小林誠二、結構打ってて驚きだ。2割5分なんて残せる選手じゃないからね。この男は菅野先発の時に結構ミラクルを起こすんだよ。そのミラクルがこの現場で起きるかもしれんぞ。怖い怖い、要注意。うわっ、小林に対してなんでこんなことになってんねん。シンプルに行こう、シンプルね。2割5分のバッターだ。この打球は取れる範囲でしたね。危ない。もうシンプルに行きましょう。一旦小林っていうことを取っ払いましょう。2割5分のバッター対してね、あんなにビビる必要はなかった。名前にビビってるところあるよ俺結構ね。名前とか数字とかね、この時期の数字なんて当てにならないからね。5月ですから。まだこれがまあ6月7月ならまだしもね、5月ということを考えれば目の前にいるやつに集中するんだ、成績とかではなくてね。またもチャンスで、これはどうだ、内野だ。倉本ヘッドスライディング見せろよ。いやヘッドスライディング持ちですからね、本来ああいう場面にしてくれるんですけどね。かつてそれで内野安打っていうのもあったよ。なんで気迫のヘッドスライディングをここで見せねえんだよ。今ヘッドスライディングしてたら内野安打になってたでしょう。もう結果菅野からチャンスは作れてるが、取れたのは2回の1点のみ。もったいねえ、もう3点4点取れてるよ本来ならね。いやでも番長三浦も抑えてくれてるから助かってる。5回を終えての今2対0で勝ってます。ここから折り返し地点ですね。いきましょう番長三浦。よし、6回抑えた、いいよ。
まあ、この先はちょっと番長のスタミナ次第かな。完全エース対決は今のところ番長に軍配が上がってますよね。球数73球、スタミナ的にもあれなんでね、今日は中継ぎそんなに調子良くないんだよな。もう1イニングいっていつも通りパットン安明の流れができれば最高だけど、引っ張ることで打たれるっていうのはあるからな。岡本から始まる強力なとこだからね。難しいとこだから、やっぱ勝つためには選手を信頼して使うことは、ましては番長ですからね。ならばここで変えるような中途半端なマナーしない。一定どうぞ。よーし、その結果を抑えてくれた。そしてこのチャンスがやってきた。言ったろ、選手を信じる気持ちが何かを生む。信じた結果のこれだ。でまあ最低限の形で得点は入る。いいんです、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 いいんですよ。いつもならちょっと文句垂れてるとこですけども、この場面は文句垂れる必要はない。菅野から3点目を取った。まあさすがにここは交代ですね。もうパットン安明の流れでいきたいと思いますので、はい、パットンが抑え、最終回安明が出てきてゲームセットでいこう。オッケー、エース対決はこちらに軍配が上がったぞ。3対0。まさかこの試合、いや勝てると思ってやってましたけども、こういう結果になるとはちょっと予想外でしたね。番長ミラが7回投げても無失点、素晴らしい。菅野に投げ勝つやつがいた、それは誰かと言われたら全盛期の三浦大輔だ。番長これでリーグ最多となる7勝目を挙げましたね。ニキタ勝利まであと3勝ですから、勝てる番長がこのペナントにいるよ。そしてトゥトゥ号に16号が出てますからね。ノリノリのトゥトゥ号が菅野を打ってくれたわけなんですね。今日の番長のピッチング内容を見ていくと、7回投げての0失点、まあ四死球はちょっと多いですけど、被安打が打たれてないのでピンチが来なかったわけ。これで被安打打たれてたらんちょっとやばかったかもしれないけどもね、まあ、ちょっと苦しんだ部分もありますけども、結果0でいけたのであればいい、全て OK だ。よーし。ただねこれ広島がここ最近負けてくれないんでね、今日もヤクルト相手に11対6というね、ヤクルト打線以上の攻撃力を見せて勝ってますから、それもあってこの2ゲーム差の状況がずっと続いている。この動画で埋めていきたいんですけどね、ちょっと今回も難しいかな。ちなみにこれでチームは3連勝を達成してますから、さあどこまで数字が伸びるのか見ものですよ。次の2試合目、先発今永に託し、打線こんな感じでいきたいと思いますのでね。ほんでまあ今永ということを考えれば多くのピンチが来ると思いますので、チームのピンチに注目して巨人打線を沈黙といきましょう。さっき勝ったのは得点も取れたし守れたから、この2つが揃ったから、だから今日もその2つを揃える。まずは守るですね。ちょっと怖いんでね、ちょっとどころじゃない、めっちゃ怖いんでね。今永が投げる試合は毎回俺ビクつきながら震えながらやってるからね、それくらい打たれるんで。はい、初回から1点、それを守れるか今永。おー抑えてくれたね、ナイスだ。守らないとね、でもピンチは来るね。オッケー、ノーアウトランナー2塁っすね。はあ、頑張るぞ、抑えるぞ、打たれないぞ。まあ、対左を苦手にしてますが、対右に関しては強い今永ですからね。だからここも今永らしさを出してくれ。おほー、ファルか、いやストレート、ズバッと決まってるだろ、なんでボール判定だよ。うわー、うまい、あー、いったわ。最後の1球でなぜそれを投げたの、打たれて当然の1球でしょ。ねえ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 、少し考えろよ、わかるだろ。ありえない、守らないとダメと言ったそばからいきなり逆転のツーランホームランを食らうんだからね。そんなやつが今日このマウンドに立っていたから、俺今日またビクついてるし震えてるよ。何が起こるんだろうこの先。はい、まだまだ何かは起こります。もうほんと打たれ強い、打たれ強くないやつだよ、弱いわ。はい、アウト、バント失敗で一つのアウトは取ってくれる。ツーアウト、もう次やったら許さんぞ。一気に首までいってやる。こんな将来有望なやつを首にするっていうのは横浜ファンの暴動が起きるかもしれんけど、俺はそこまで行くからね。一気に話は飛躍するから抑えろ、頼むから。もう2点はいいよ別にね、うん、打線も取ってくれるだろうし。ほらもうすぐ取り返してくれた。だからそれを守れっつってんのに、お前はひたすら裏切るな。取った直後にこれで、またこのピンチ、も本当に勘弁してくれよマジで。本当にお前なんやねん、なんやねん、なんやねん、何もせえへんのやったら出ていってくれよ横浜から。ユニフォーム脱げよ早く。なんでまだ聞いてんの、上半身裸か下半身裸でやれ。
ショート、ゴロー、普通のゴロだろ、もうほんで内野安打になる。飛びつかなくても取れるやん、全然ファインプレーでもなんでもないし、アウトできてねえし、そもそももうバッターは3番岡本、これ邪魔やわ、本当に邪魔。ランナー満塁で岡本和真とか地獄っすね。争いは避けて通れないので、ここも避けて通らず真正面から勝負ですね。やるしかない、抑えるしかない。ここを抑えないことには勝機はない、全部ない。追い込んだっすよ、最後はインに食い込むスライダー、まあ反応しないならストレート、弾き返して結果はファールも、打球は強い。ここもストレート、弾き返してライト、取れる範囲で助かったわ。結果を抑えたってだけっすね。もうしかし全く期待に応えない、8安打も許しまくりやがって。もうピッチャー交代です。先ほども言った通り、もう次のイニングありません。砂田君に決めた、もう砂田先発でいいと思う。今ならリリーフ費用で使おうかな、そうしましょうか。絶対こっちの方が抑えてくれるよ、今ならみたいに赤徳をそんな抱えてるわけでもないんでね。配置転換は必要だな。はい、でチーム逆転 OK。 ほらもう打線が頑張ってくれるからね、だから守ろうよ、みんなでね、協力してね、元気にね、うん、守って勝つから、うちのチームは。さあ最終回まで来たよ、どうだ最終回、矢崎が、よーし、抑えての逆転勝ち。もうほんとプレイヤーとして何をやったって言われたら、何もやってないって言ってもいいくらいのゲームなんですけどね。言ってもいいというか言われてるよ、お前何もしてねえじゃんって、喜ぶんじゃねえよって突っ込まれてると思う。しかし勝ちは勝ちだ、何でもいい、俺が打ったとか俺が守ったとか、そんなプレイヤーとしての貢献度なんて必要ない。このペナントではね、勝ちだけを追い求めていく。それが面白いか面白くないかと言われたら面白くないかもしれんけどもね、結果勝ったんだ。そんな面白い面白くないの議論を飛び越えて嬉しいし、最高だよ。やっぱね、これ以上今永先発で使うにはかなり厳しくなってきてますので、配置転換しましょう、うん、先ほども言った通りね、砂田がいいのでね、砂田を先発を。ほんでパットンがノリノリになりましたからね、安明もノリノリ、おいおいおい、ノリノリ祭り開催中じゃねえかよ。これでチーム3人ですからね、筒香、パットン、安明、やばいよこれ、やばいことになるよ。なんでこんな祭り今開催されてんの知らんけどね。えこれからもう横浜の野球は8回の時点で勝利確定みたいなもんですよ。もうこのノリノリの選手が打たれるようなことないですから。野手で言えばこのノリノリになるとかなり打つんですけど、投手で言えばこのノリノリになることによってさらに自分の能力以上のものが出るからね。まあここまでの成績もよろしいですしね、打たれてない2人がさらに強化されたということを考えれば、もう横浜にとってはね、これから安心な時代に入りますよ。何もビビることはないですね。でさっきの話に戻りますけども、今永を配置転換して砂田を先発に。でまあ今永に関してはね、それでも中継ぎとしてでも使えんけどね、どこで使おうが正解。ワンポイントでも使えない、ワインポイントならなおさらですよね、対左にクソ弱えんだから。でまあ四球持ちでもあるから、この手のタイプは中継ぎとしても全く魅力がないし、使い道がないかもしれないが、まあその中継ぎでもダメならもうしばらく飛ばないですね、まあ、しばらくはビハインドでもで投げさしましょう。そしてこの動画最後の試合の先発は、砂田を行きたいと思います。今季初先発ですね。まあこの今季初先発で打たれたからといって即刻2軍に送るような真似はしないから大丈夫、安心して投げておくれ。俺はそんな男じゃない。最後はチームのチャンスピンチに注目していきたいと思いますのでね、山口俊と砂田の投げ合いどうなるか見ていきましょう。プレイボール、狙うはスイープ3連勝だ。あーいきなりピンチか。いや巨人打線今日調子いいの揃ってるからね、ちょっとそんな試合で今季初先発っていうのが荷が重いような気がするが、まあ任した以上はね、分かるよね、言葉で出す必要性ないよね。頑張ってどうぞ。うわー、こんなん打った坂本がすごいだけのホームランやんけ。さすが天才バッター、天才的な内角打ちだよ。最高なクロスファイヤーになったと思うけどね、あの直球。それでなおこれだ、何にも罪はないです。もうツイッター上は砂田を擁護してる声ばかりでしょうね。誰も責めてない、責めてるのは砂田アンチくらいではないでしょうかね。いやアンチすら慰めるかもしれない、そんな一球であり一撃でしたよ。前は前へ、先ほどのようにやっぱ打線が取って勝つ、いや守れないチームですもんね。あー内野安打ないか。ただ2アウトランナー3塁で大和、最初のバッターボックスはセカンドゴロに倒れています。まだ3割キープできてるからね、3割2分9厘。第2球投げた、おっ、どうだ、詰まって
落ちるー、1点取り返した。いや、山口相手いい気はさせないからね。この山口さんはノーヒットノーランを達成できる山口じゃない、横浜にボコられる山口だ。そして心の底から後悔するがいい、横浜を出ていったことをね。ファンは止めてたよ、言ってほしくないとね。インスタでもなんかいろいろと書かれてたよ、行かないでっていうね。でも行ったんだ、裏切ったんだ、だからお前を打つんだ。裏切り者に勝利はない、あるのは敗北の2文字だ。で、阿部の打球は相宮崎が掴んで、あい冷静に鈍足バッター。今このプロ野球界で最も足が遅いと言ってもいいからね、パワープロでも。だから内野安打はない、これに打たれるたら終わりだよ、内野安打をね。それはないですか。まあ、内野安打にもいろんな種類があるけどね、強い打球を弾いてとかさ、そういうパターンもあれば、でヒット性の打球を追いついてとかいろいろあるけど、ああやってボテボテの打球が内野安打になることは阿部に至って 100% ない。これはもう100です、断言できます。ないものはない。だから打たれないようにね。だからここまで5回を置いての1点のみ得点は取れてないな。いや、砂田結局ねホームランのみでここまで来てるんで、5回投げての2失点なら十分次の先発も考えられるというか、頭に入れておきますよ。クーラボトが取って、おー砂田を助けたね。たまになんかやるんだよこの男はね。そのたまにがこの現場で出た。まっ、倉本が取れるということは他のやつがやったら普通に飛びつかなくてもキャッチできるということなんですけどね。騙されてるんですけどね、騙し絵ですよこれはね。一見ファインプレーに見えますけど、普通の目線で見たら普通のプレーっていうね。まあいい、普通だろうが何だろうが取ったら取った、そこにその事実があればいい。砂田6回投げての救出達成ですね、いいぞ。で、代打神里が出てきてますよ。ここはなんとか砂田の負けを消すためにも投げました。投げんな、あるよあるよあるよ、走れ。いやー、相手のショートは誰だ、球界ナンバーワンの遊撃手坂本だ。もう動きからして違う、なんだよあの初動の動き、一歩目二歩目の速さね。なんだろうね、本当にね、同じ人間じゃなかったね、うちのショートでやってる人と坂本が。なんか宇宙人に見えてきました、マジで。はあ、ここまで違うものなんやね、露骨に違ったよ。で、これ待って、エラーで今なんかちょっと出塁したんだけど、こちら生まれてますね。誰のエラーっすか、宮崎のエラー。まあ打ってくれてる分いいんですけどもね、ただそのエラーがこのピンチを招いた。ただ山口のところに代打はないので、あーでもその山口に打たれる。いや、山口バッティングいいやつだからね。もうだからといって能力を考えたら打たれちゃダメでしょうに。1点差でいけば何かミラクルは起こるかもしれないのに。もうデッドボールの押し出し、何をしてんだよ、もう何してんの。エスコバさんまだ1球もまともに投げれてないけど、パットンはノリノリになったが、このエスコバは1軍に上がってからずっと不安定だよ。防御率という結果はいいですけどね、内容はもう擁護できない、ひどい。よっしゃー、こちらも相手のエラー絡みでチャンスを作ったよ。山口まだ投げてるしね、引っ張るね高橋由伸監督。それがダメな点じゃないのかな。ちなみにエラーは立岡に生まれたらしい。そのエラーから一気に逆転いくぞ。バッターはトゥトゥゴ、やるよ。第2球投げました、ボール。やらねばならないだろう。投球は3球目、投げた、うっ、危ないね、ファールでよかったね。投球これから4球目、あーもう最低限ホームランを求めていたんだけどな。取りました、まあこれで2点目が入った。あの1点がなければこれで同点なんですけどね。ただ3点目取ってるので、相手があと1点取らねば。おー取ったー、いで同点に追いついてのこの流れ。宮崎、まあ今日ここまで3失点といい活躍ではあるが、さっきエラーの流れからの失点だからね。だからもう一回取り返してどうぞ。まだエラー分は取り返せてないかな。もう一回セカンドへ牽制球。第3球はカットボールはボール、投げた、うわ、いやーもうボールを掴んだ。最悪、ランナー三塁でバッターは伊藤。あ、で伊藤に対しての申告敬で、次のバッターは、あ、外か、外だ外、次が伊藤、あ、峰井だ、ほんで今日は
外だから申告敬遠ってことね。オーケー、そういうこと理解はできました。いや、ミネのとこ代打送りたいですけどね。これもう無理だわ、キャッチャーいないんでね。ミノ、ミネで打つしかない。第9投げた、まあ、外が3ポジ持ってるんでね、いざという時は任すことも可能ですけど、いざという時ね、今その時じゃない。まだ8回裏あって9回裏もあるかもしれない。投げました、打ちました。なんとかミネで打つ。ファール。第4球はボール。さあ、5球は5球目。ボール。おー、いいよいいよ、フルカウント。第6球をランナースタート。早い、ボール臭いけどね。あー、まあでも振っちゃうよ。同点には追いつけたんだけどね。あと1点取れなかった。で、ノリノリのパット、で、そのノリノリのパットが捕まるんか。ちょっとマジで、うわ、それも1塁3塁ノリノリになった途端、これノリノリってなんやねんちゅう話だけどね。盗塁はさせないよな。二塁三塁のピンチでゲッツーもなくなった。横浜のキャッチャー、これだからいかんのだよ。三振で取るしかない、阿部慎之助を。ズバッとね、まず一つ球はキレキレだ。154キロ出てますから、やっぱこれはノリノリの効果ですね。宇佐美、いや怖いね。投げました、見送ってボール。怖いがビビらず投げる。パットンの方が上だよ。よし、ズバッとね、ここも最後も落として。なんで振らへん、お前さっきから前へ。最後の1球はインハイだ。はい、決着。力が勝るんだよ結局はね。一塁手の外が掴みアウト。ロペスが途中で変わったってことかな。まあ何でもいいんですけどね、勝てればね。パットンでこのピンチは抑えた。なら9回、これターニングポイントクリアしてますからね。どうだろう、得点取る流れがやってきたね。あ、ターニングポイントじゃないのか。おいで、どうだこの打球は。もう取れる範囲に飛んでいく。これで結果2アウト。ここで取らなきゃ厳しい。延長はね、はい、ファール。延長見せて野球やってないんです。9回で終わりにしたいんですけど、これも取れる範囲、徹底的に取れる範囲のセンターフライ。ここ最近の俺のトレンドですね。そこにしか飛ばないの、不思議とね。外野飛んでる分マシかなんて言わねえよ。外野飛ぼうがなんだろうがアウトはアウトだからね。で、京山が捕まる。お前これサヨナラのピンチだからね、耐えてくれよ。でも吉川スランプだからね、かなり抑えやすいわ。その流れで打たれたらあかんで。おい、抑えて、はい、延長突入っすね。ヒヤヒヤ、ヒヤ要素しかねえわマジでね。そんな欲しいなんて一言も頼んでないんですよね。この回2アウト2塁のピンチ。クリーンアップから始まるところ、かなり強力です。ここで取らなきゃ勝機はないかな。おい、4点目入ったね。 OK、 トゥトゥゴあたりが打ってくれたのかな。で、ゲームセットのスイープ成功。レッツゴー。最後は誰、倉本が本日4安打の大活躍。最後の得点に倉本は絡んでないはずですけども、4安打ですからね。まあヒーローに選ばれるのは納得。そこも注目ですけども、もう一つ注目なのはやはりあの10回に入った得点ですよね。トゥッドゴー、頼りになる男がここで打ってくれた。今季17号は延長での勝ち越しだ。それによってチーム勝利、京山2勝目、ほんで矢崎17セーブ目で、倉本も今日4安打の大活躍。全打席ヒット打ってますからね。マジかよ、こんなんもうね、10年に一度くらいの割合で起こる奇跡ですよ。それが今この現場で起こったね。まあ、そんな奇跡が起こった試合で負けなくてよかったよ。これで負けてたらこの4安打何の価値もなかったんですけどね。勝ってますから非常に価値ある4安打ということになりました。よかった。勢いがあるな。そして広島とのゲーム差っていうのを1ゲーム縮めることができたんでね。これ次の直接対決で横浜は結果を残せれば、いけますよ。でチームも連勝5ですから、今季初ですね5連勝は。どこまで伸びるこの連勝、いやどこまでも果てしなく伸ばせるとこまで伸ばして、そしてこの差を詰めていきたいと思いますの で、 で次の対戦相手がどこになるんだろうな。もしかしたら広島じゃない。あー、中日ドラゴンズか。いや、まあどこでもいいですよ。あ、中日と戦い、そして今回の巨人のようにスイープしていけばいい。
それを狙いましょう。ただ今季中日には分が悪く2勝4敗と負け越してるからね。またただ負けてるだけじゃない、この4敗の中には本当に痛めつけられてボコボコにマウント取られて負けた試合っていうのが多いので、やり返すならこの今勢いに乗ってる横浜でやり返すしかないと思いますので、次回はこの中日ドラゴンズ戦をプレイしスイープを狙っていきたいと思います。お楽しみにね。ここまでご視聴いただきありがとうございました。グググググバイ、また会おう。